だぞ。早く起きてね、お兄ちゃん。金沢駅です。だんだん桃鉄やってる気分になってきたよ。貧乏神だ。貧乏神じゃないよ。あきこちゃん、ごめんなさい。この運命からは今回も逃れられなかったか。能登半島、綺麗だね。こんなところで何をしてるんです？その声は未来ちゃんじゃないか。この綺麗な景色を眺めに来たんですか？未来ちゃんは俺のものだぞ。まさか能登半島で会えるとは。お仕事大丈夫なのかな。海ってすごく不思議です。かわいい。見る角度や天候によって後ろからポンって変わるんですか？ポンって落としちゃダメだよ。未来ちゃん殺人事件になっちゃうから。殺人事件はシカゴ死刑だけで十分ですよ。どんなところがです？聞いてなかった。何？表情や感情がな。うん。いろいろな場面で新しい未来ちゃんが発見できる。だから。だから、何です？ああ、なんかいちいち、言い方にこう、艶があるというか。たら。たら。もうカップルの会話だよ。あ、カモメが飛んでますよ。はーばーいとか。歌い出すんじゃねえ、急に。そうですね。うん、私も。あんなに自由に飛べたらきっと楽しいだろうな。意味深な発言だけどね。もうこんな時間だ。あ、やっぱスケジュールがすごい詰まってんだね、未来ちゃんはね。どっかの弁当屋と違って。私もすごく残念です。そんな言い方すんだよ。仕事ですから、うん、行きますね。お仕事頑張ってね、未来ちゃん。はい、うん、また列車でお会いしましょうね。ベガで会おう。あ、後ろからポーン。さとみちゃん殺人事件になっちゃう。びっくりした。未来ちゃん、なんかすごい悲しそうな顔してるけど、もしかしてまたあのマネージャーが。どうしたんです？いや、どうしたんですか。こっちのセリフだよ。大丈夫？悩むことなら相談に乗るよ。え、未来ちゃんは俺のものだ。もしかして勘違いしていませんか？ほう、私演技の練習をしていたんです。ほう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 。未来ちゃんはドラマとかにも出演してるのかな。おう、そうだ、稽古に付き合ってもらえませんか？オフコース。任せて。それはもう劇団入ってましたからね、はい、ぜひ、うん、付き合ってほしいんです。ああ、付き合ってください。付き合いましょう、うん、相手がいれば稽古もはかどります。お願いですから手伝ってください。もちろんいいですよ、そこまで言うならね。ギャランティー次第で金取るの。本当ですか？ありがとうございます。いえいえ、どういたしまして。お、一つだけ条件があるなんて偉そうに言いやがって。この主人公はアイドルの時のノリでなくて普段の未来ちゃんのつもりで演じてほしい。何を言ってるんだ。惹かれてんじゃん、ほら。いきなり変なこと言い出すから。演じるのはアイドルじゃなくて与えられた役だろ。なら普段の未来ちゃんでいいじゃないか。やったことないですけど。うん。はい。ずいぶん難しいこと言うね。頑張ってみます。アイドルの未来ちゃんじゃなくて普段の未来ちゃんとして役を演じてほしいと。伊助プロデューサー難しいな。どうなんだこれ。おお。注射を。キスシーン。濡れ場を。大丈夫。濡れ場を。あ。やってやったぜ。あいつらの顔見たか？あの、ブラホー！なんだこれ！こんな、ぶん殴られたよ。いったー！未来ちゃん本気だぞ！こんなし、あら！なんであんな無茶なことするのよ！情緒不安定か、こいつ！心配で、心配で！おう。痛えな。お願い！もう心配かけないで！もうでも未来ちゃんすごい、やっぱ。辛くて、いいね、苦しくて。どういうシチュエーションなのこれ。何の役なのこれ。一緒に帰ろう。おう、もうこんなことやめて。学校があって家がある。ああ、なんかこのセリフは生活に戻ろうよ。すごい、なんかちょっとこう皮肉じみてるわけじゃないけど、未来ちゃんの今の状況に通ずるものがあるね。や柔らかい。何、下心ありありでいやらしいこと考えてんだこの野郎。抱きしめて、もっと強く。いいんですか？
未来ちゃんと二人きりで抱き合ってるのか俺。未来ちゃんは俺のものだ。ちょっと休憩していいかな。あ、今はセリフじゃないのか。ごめんなさい、気づかなくて。ああ、なんかジュースでも買ってこようか。いえ、飲むと汗かいちゃいますから。すいません。かわいい。あとワンシーンだけ練習させてください。濡れ場だな。未来ちゃんって練習熱心だね。意外ですか。いやでもこういう子ほどやっぱ努力してるもんだよね。いえ、私のことを見ていればみんなそう思いますよ。うん、テレビに出ている私が陰で練習していたら変ですものね。お調子者キャラだもんね。でも今私すごく気持ちいいんです。おう。自分の好きなように自分を演じられて本当に嬉しいんです。ほうほうほう。あ、じゃあやっぱ最初のアドバイスが。ありがとう。おお、美しいでございますな。最初のアドバイスが良かったんだよ。ミレちゃん、よし、じゃあ練習を再開しようか。ええ。じゃあ、ラストシーンをお願いします。ラストシーン。やっぱり、戻るのか。演技がくどいよ、伊助くん。やっぱり私には、ここが似合ってるの。頑張ってね。このセリフもなんか、いろいろ意味深に捉えちゃうな。なあ、最後に聞いていいか。何？俺って生き方が下手かな。JB じゃねえか。うん、下手。笑っちゃうくらい下手だと思うよ。ああ、そうか、ありがとう。でもそれに付き合ってきた私も下手だ な。この二人の状況に似てるんじゃない？なんで付き合ってきたんだろう。このセリフはなぜ？わからない。わかっていたらこんなバカなことはしてないもん。うん、そうだな。でも、でも、うっ、何これ、本当にキスシーンじゃないの？未来ちゃんが迫ってくる、どうしよう。ここはもう男なる、思い切って受け入れてやれ。相手は15歳だぞ。おい、何してんだおい。おい、本当にかよ。ま、チューしちゃった。こんなところでチューしちゃった。てかチューのシーンがあるドラマなのかこれ。ずっと見てよ。下入れてね、下。あらららら、あらららら、はい、これでおしまいです。なに、未来ちゃんはこれファーストキスとかじゃないの？今までチューしたことあるの？未来ちゃんは。よかったのかな、俺なんかがキスシーンまで警護しちゃって。だから頼んだんじゃないですか。なんでもないです。もう今のキスシーンっていうか、もう演じてるキスじゃないよね。マジキッス、今のマジキッスですわ。ドラマのイメージが固まってきました。俺もいろんな意味で固まってきました。下村じゃないか。いい演技ができると思います。いや、これ誰とキスすんの？未来ちゃん。いやでも、たとえね、演技の中で誰かとこれからキスすることがあったとしても、一番最初にチューしたのは俺ですから。いやー、いい。お前は、まさか感謝するのは君の方だ。未来の稽古に付き合わせてもらえたんだからね。そうね、ちょっといくらか払った方がいいね、これはね。本当に中までさせてもらえるなんて。僕たちに礼を言いたまえ。まさとくん、あんたに礼を必要なんてねえんだろ。私がお願いしたんです。ちんちん。お礼を言うのは私の方です。あんまりいい傾向じゃないね。とにかく僕たちはこれで失礼させてもらう。マサト君が好きになってるんだよ。マサト君のキャラクターどんどん好きになってっちゃうんだよな。未来はアイドルなんでね、一人のファンを相手にしてるほど暇じゃないんだよ。その一人のファンがゆくゆくは一緒にお弁当屋をやる仲になるとは、この時夢にも思っていなかった。
逆玉残し失敗。おい、何してんの、手を挙げるな、バカ野郎。やめろ、手を離さないと。いいんです、本当にありがとう。ちくしょう、マネージャーの野郎、未来ちゃんが心配だな。あ、落ちた。いやー、チューしちゃった。ん、誰だ。お、未来ちゃん。うん、私どうしてもお礼が言いたくて。お礼。うん、あのマネージャー厳しそうだけど。シャワー行くって言って出てきちゃいましたから。あら、一緒にシャワー浴びる子っていうことですか。なんで厳しそういう発想なの。あんまり長いとシャワーまで覗きに来るんですよ。あのマネージャー、あの野郎。マサト、ただじゃおかねえ、あの野郎、畜生。やっぱり羨ましい、羨ましいっつっちゃった。いや、そんなのひどすぎるは単にスケベなだけなんじゃないか。あいつの顔見るからにスケベそうじゃないか。むっつりスケベでーすみてえな。そんなこと言ったら悪いですよ。でも受けてたね。やっぱみやいちゃんも嫌いなんだろうな。そうですね。とにかく元気そうでよかった。シャワー覗きに来るってひどいな。私あれから考えて分かったんです。お、今までの私は嘘つきでした、ファンにも自分にも。アイドルを演じてたっていうところなのかな。おかげで決心がつきました。キャラクターを作ってたっていう。私もう、え、何、どこへ行ったかと思ったら、ま、こんなところにいたとはね。ピノじゃねえ、お前がいちいち出てくるから話が進まねえだろ、この野郎。むっつりスケベだよ、マネージャー。この野郎、裸マネージャー。僕を騙そうなんて未来もずいぶん悪い子になったね。ピノめ、そんな風に逆らうように育てた覚えはないんだけどな。まあまあまあ、さとくん、未来ちゃんは俺のものだぞ。何がマネージャーだ、未来ちゃんの気持ちを考えたことがあるのかよ。アイドルは言われた通りにすればいい。何？それが成功する秘訣なんだよ。貴様、そんなことで成功するもんか。僕の方が間違ってるっていうのか。この野郎、注射ない注射。この野郎、キャブ、お前より多分だいぶ年上なんだ、この野郎。どういうつもりだ、やる気かよ。やめてください。お願いだからやめてください。しつけの悪い奴にはお仕置きが必要なんだよ。こうと組んだ未来。未来ちゃん、このマネージャーは俺が一発。あう、何でもすんだ。いやらしい。いやらしい。いやらしい。進めろ。こいつ絶対に許さない。もうやめてください。未来ちゃん、未来ちゃんの仇は俺が。あ、でも全部私が悪いんです。未来ちゃんは悪くないだろ。分かっていればいいんだ。君の無礼は未来に免じて許してやるが。ピノ、ピノの本性で今度未来に近づいてみろ。警察に突き出してやるからな。何をしてるんだ、行くぞ。上等だ、この野郎。後ろからサクッて。頑張りますから。本当に警察突き出されるわ。面倒をかけるな、未来。未来ちゃん、絶対に頑張ってみせますから。未来ちゃん頑張って。あの野郎、ミラちゃんが優しいのをいいことに。よし、シカゴ死刑で話をしよう。名古屋、毎度おなじみのイベントだな、これは。ミライちゃん、なんでおなじみの。ミライちゃん、リハサル行くよ。こいつ好き。こいつ、このゲーム出てくる登場人物の中でベスト3に入るぐらい好き。はい。このディレクター、ミライ頑張ります。ミライちゃん、突撃芸能レポーターの高橋まどかです。高橋まどかたそう。今日は名古屋市内にて個性派アイドル飯山ミライちゃんにインタビューです。みんな頑張ってるね、元気してる。ミライだよ、かわいい。今日もミライちゃんは元気ですね。元気の秘密は何ですか。オクラとかじゃない。何食ってるかじゃない。みんなの声援かな。はいよ、ミライちゃん、本番もこんな感じでいくからよろしくね。うん、はい、よろしくお願いします。
イドルモードだね、しっかりね、未来ちゃん。あ、ピノさんお疲れ様です。未来は僕に言った通りに頑張ってくれているよ。何？君のアドバイスは必要なかったということだ。ふざけるな。俺のアドバイスはきっと後々シナリオとかに生きてくるはずだ。俺はそう信じてる。分かっているとは思うが、くれぐれも未来に近づくなよ。うるせえ。これは僕からの貴重なアドバイスだ。この野郎、本当に痛い目を見ないと分からないようだな、マサト。なんで二人で笑ってんだ、気持ち悪い。そろそろ本番だよ、準備はできてるね、未来ちゃん。本番の様子を初めて見るな。はい、いつでも OK です。頑張って。お、なんだ、こっちを見ながら笑ったぞ、ウインクしてる、かわいい。高橋まどかたそう。高橋まどかたそうもかわいいけどね。なんだこのウインクはどういう意味だ。本番5秒前、4、3、未来ちゃん、未来ちゃん、うるせえ。突撃芸能レポーターの高橋まどかです。高橋まどかたそう。今日は名古屋市内にて個性派アイドル飯山未来ちゃんにインタビューです。うんうん、さあ、こんにちは、飯山未来です。うわ、すげえテンション低い。これはアイドルモードの未来ちゃんじゃないな。まどかちゃん、本番だよ。まどかたさんも戸惑ってるじゃん。失礼しました。プライベートの普段のあれだ、未来ちゃんを出してるんだ、本番でも。あの、未来ちゃんといえば元気なイメージがありますが、元気の秘密は何でしょうか。オクラじゃない。私が元気でいられるのも皆さんの声援があるからです。おお、なんか真面目なアイドルになってる。あの、ものすごい急なキャラ変したな。今日の未来ちゃんはいつもの雰囲気と違うようですけど。キャラ変じゃないのか、素に戻してるのか。これが普段の私なんです。おうおう、これからは素顔の飯山未来で活動していこうと思っています。おお、あ、そうですか。これは意外でした。では今までの未来さんは、あれは芸能界で目立つために作られた仮面です。おお、すげえこと言い出しちゃった。でもカミングアウトし始めてるな。そんなことをして有名になってもしょうがないんです。おおおお、いやでも俺こういう真面目なね、キャラクターも考えてるんだ、未来。どうだ、見たか、マサト。本番中なんですよ。これが俺のアドバイスだ。静かにしてください。未来ちゃんをプロデュース。インタビューは取りやめだ。こんな姿を全国に放送してみろ。イメージダウンもいいところだ。生放送で放送しろ、全国に。これは生放送なんですよ。生放送だ、よくやった。今頃になってやめるわけにはいかないっしょ。いかないっしょ。とにかく放送をやめるんだ。このまま放送しろ。未来ちゃん。ガヤがうるせえ。見ててくれました。見てたよ、未来ちゃん、頑張ったね。素の未来ちゃんで行ったね、ついに。胸にずっと使えていたものが取れたような気がします。いや、あれはでも視聴者戸惑うぜ。これで思いっきりいけると思います。おお、でも緊張したんじゃないか。はい、今まで何度もテレビに出てきましたけど、今日が一番緊張しました。うん、いやでもこれからきっとアイドルをやるっていうこともほら、おっぱい、心臓がまだドキドキしてるんです。おっぱいおっぱい、未来ちゃん、自分が何をしているのか分かっているのか。これはいやらしい、これは大胆なことしてるな。何、キスもしておっぱいまで触らしちゃうか、未来ちゃん。本当にありがとう。あらららららら、いてくれたから告白する勇気が持てたんです。いや、未来ちゃん、ちょっとそんなことより、おっぱい。ね、未来ちゃんに勇気があったから素を出せたんだよ、きっと。大変だろうけど、俺はいつでも応援してるから。はい、うん、頑張ってほしいね。未来ちゃんじゃないか。やばいやばいやばい、おっぱい触ってるとこ見られてるよ。隣にいる男はやばいよ、これは。ちょっとこんなとこ写真撮られたらえらいことになるわ。アシスタントディレクターかな。ツイッター炎上しちゃうよ、これは。現場に戻らないとまずいね。そうですね、そろそろ戻らないと。一日車掌もおしまいか。はい、ここで未来ちゃんとはお別れするのは辛いけど、お別れなんだよ。私頑張りますから。未来ちゃん頑張って、その素を出してアイドルとして活動していこう。ちゃんとしたお別れをしたかったんですけど、うん、ごめんなさい、うん、私行きます。未来ちゃん、俺応援してるから、夢の先で待ってるぜ。
いやでもよかったね未来ちゃんね。これからきっと楽しく芸能活動ができるんじゃないかな。おめでとう、頑張ったね未来ちゃん。